TGS ラジオ、TGS ウェブステーションをお聞きの皆さん、こんにちは、池田剛です。今日は南部美人倉本、久慈浩介さんとお送りするお酒の話です。久慈さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まあ、東京はですね、はい、だいぶ暖かくなりまして、はい、時には初夏かなと思うような陽気もあるんですが。そうですか。はい、それでおそらくですね、うん、今週末、はい、桜が満開というところもあるんですね。おー、いいですね。二度目はまだでしょ。ふぶいてました。ふぶいてる。今朝も最低気温マイナス5度ぐらいです。まあでも昼はだいぶ暖かくなってきて、うん、雪は降っても溶けるようになったんですけども。なるほど。いやー、つい先日2日ぐらい前は猛吹雪で、はい、その前の日は春みたいな初夏のような暖かさで、うん、次の日も猛吹雪という非常にこう激しいですよね。激しい、うん、桜はまだ全然咲く気配はこっちは。だろ、だいたいいつ頃なんですか、例年。だいたい4月のですね、うん、中旬、まあ下旬ぐらいなんですね。なるほどね。盛岡にあります、石割桜という国の天然記念物、はい、桜があるんですけど、これはちょっと早くて、4月の初旬から中旬ぐらいに咲いちゃうんですよ。あ、そうなんですか。はい。石の中に、石を割って木が、ビューっとこう飛び出てるので、ええ、C に日光が当たって暖かくなるんですよね。なるほどね。だから早いらしいですよね。わかりました。はい。私たちがやってる東日本の復興支援の、はい。花募金もですね、3月30日、はい。31日に下高井戸でやる、はいはい。大桜祭り。おお、ええ、これにまた出まして、はい、そこで南部美人、はい、はい、あと糖類無添加の梅酒もね、ありがとうございます、飲んでいただけることになってるんですが、桜が散っちゃうじゃないかなと思ってね。確かにそうですよね。はい、一気に咲いてなんか一気に散っちゃうみたいな。まあでも散り方もね、美しいですから、はい、桜は。そうですね。まあ、はい、桜が散ったとしても大桜祭りはありますので、ぜひ南部美人をね、飲みに来ていただきたいと思います。したいと思います。はい。さて、久慈さんにはずっと糖類無添加梅酒のお話をしていただいているんですが、はい、前回はですね、はい、まあ、冷凍麹を使ったりして、いよいよ、はい、で梅酒ができ作れるぞと。はい。ところが、はい、ところが梅がないと。そうなんですよ。そういったところ、なんか地元のビジネスマッチングを使ったところ、はい、見つかったと。そうです。はい。そこで終わっています。わかりました。はい。はい、お願いします。で、今、お話しされた通り、地元のビジネスマッチング、県庁が主催でやってくれたんですけども、はい、これで、梅の農家の方々を紹介していただきまして、うん、2つの農業団体が上がってきたんですね。うん、1つは、岩手県の奥州市っていうところにある、梅の里、黒石梅の里生産組合っていうところと、はい、もう一つは、青森県三戸町にある梅の生産組合と。二戸三戸っていうのは近いんですよね。そうなんですよ。うん、で、実はこの二つが上がってきたんですが、岩手県、同じ岩手県の奥州市というところは、うん、高速道路を使って車で約1時間40分から50分くらいかかるところ。岩手でかいんですよね。ああ、広いんでね、もう、うん、県南の方になるので非常に遠いと。うん、でさらに青森県ではあるんですが、青森県の三戸町っていうのは二戸市の隣町なんですね。ええ、ですから青森県ではあるんですけども、隣町ですので車で20分か30分で行けちゃうと。しかも高速道路使わずに、その下道ですぐということもありまして、この2つがこう出てきましてですね、県庁の方は、まあ、三戸選びますよねって話をされたんですが、はい、私はそこでですね、即座に三戸は選びませんと。近いけど選ばないと。はい。いうお話をさせていただきました。逆に、県庁の職員はなんでって聞いてきたんですけども。私も今聞こうかと思ったんですが。うん、確かに近くて便利はいいかもしれないけども、うん、
やっぱり南部美人が作る梅酒は、どこまで行っても岩手の南部美人の梅酒なんですよ。はい。だから、どこまで行っても、やっぱり岩手県産の原材料に最初はこだわっていきたいと。なるほど。いう思いもありましてですね。遠いけど、同じ岩手県の県産の梅を使いたいという、はい、ことから、黒石梅の里生産組合さんへ、お願いをして、うん、岩手県庁の2階の会議室で、はい、ビジネスマッチングで、いわゆるこう、引き合わせをしていただきまして、あちらの組合長さんと、まあ私とが県庁でお会いしてお話しする段取りになったんですね。なるほどね。はい。岩手の梅とか、まあ青森の三戸もそうなんですけど、はい。割と意外なイメージがあるんですけどね。その通りです、うん。岩手は別に梅の一大生産地でも何でもなく、梅自体の生産にそんなに力入れてるところじゃなかったんですよ。はい。で、逆にそれを逆手に取ってっていうわけじゃないですが、うん、黒石梅の里生産組合は、黒石に正五寺っていうお寺が、古いお寺があるんですが、そこはこう梅の木をずっと昔からやってまして、その名産にしたいということで、梅の里を作って一生懸命やってたんですね。で、黒石梅の里生産組合でも、実はその梅干しを作ったり、梅ジャムを作ったり、うん、まあ、いろんな形で加工販売をしていたんですが、はい、あちらもやっぱり抱える問題があったわけなんですよ。それは何かっていうと、梅干しとか、その販売する梅はやっぱり綺麗で形のいいものじゃなければいけないですね。うん、で、その綺麗で形のいい、いわゆるそのとてもこうグレードのいいものに関しては売れるんですけども、はい、その量っていうのは全体量から比べ見たら2割ぐらいしかない。あ、なるほど。残りはじゃあどうしてるんですかって聞いたら、うん、残りは全部捨ててますと。もったいないでしょ。だって虫がついたりね、うん、ああ、悪くなったものは捨てるのはわかるんだけど、ちょっと形が良くなかったからとか、うん、ちょっと、形、なんだかっていうのがあるの、そのクレームじゃないけど、うん、ちょっと出せないっていう、ほんのちょっとした基準の違いだけで、梅が廃棄させられる。そうです。味が変わるわけじゃないですもんね。味が変わるわけでも全くないんですよ。うん、だからそれはあまりにももったいないし、組合としても生産拡大できない理由の一つになってると。そういう事情があって、あちらもその梅を欲しいと。しかも、加工品用の梅酒用の梅だったらば、形がいいものを欲しいって言ってるわけじゃないと。そうですよね。そうなんです。どちらかと言ったら、そういうちょっと型落ちでも安く売っていただければありがたいっていうことを対応してたんで、はい、あちらにとってみても、まさに渡りに船で、うん、もうそういった捨ててるものを生かすことができるのではないかと。はい、いうことから、あちらも、受けていただいたと。なるほど。まさにビジネスマッチングの役割が果たせてるわけですよね、そこで。まさにビジネスマッチングだったんですね。うん、で、県庁に、指定日にお邪魔をさせていただきまして、県庁のその会議室にガチャンと入ったらですね、うん、あれ？はい。あれ？あれ？なんですか？なんであなたがいるの？みたいな。方がですね、満面の笑みで出迎えてくれてるんですよ。それはじゃあ来週ってそういうわけじゃないですよ、ね。そうじゃない、そうじゃない。その、満面の笑みで、なんであなたがいるのっていう方は誰かっていうと、うん、実は二戸で、はい、南部美人の今、酒米の主力となっている、岩手県北のオリジナル酒米品種である、銀乙女というお米を、はいはい、今我々はたくさん使ってるんですが、うん、その銀乙女の栽培方法の確立、さらには無化学肥料減農薬栽培のやり方、そして、農家への指導、そういったものをですね、私と二人三脚でずーっとやってきた、農業改良普及センターの新田先生っていう方なんですよ。はい。ね、もちろん、転勤で、移動はされてたんで、ちょっとその後、うん、あんまりわからなかったんですけども、満面の笑みでそこにいるんです。で思わず聞いちゃいました、私ね。なんでいるの？はい、新田先生、なんでいるのと。どうしたんですか？なんかありましたかって言ったら、いや、そうじゃないと。ええ、いや、実は、今、奥州市の黒石梅の里生産組合の担当だと。へえ。ということで、まさにその新田先生が黒石梅の里生産組合の梅をやってると。いうことをですね、組合長と話す前にその話を聞いてですね、ええ、もう、あまりにもびっくりで、あまりにも嬉しくて、ええ、私の中で、新田先生は、やっぱり恩人なんですよ。うん、酒米のね。そう、岩
の二戸市っていうこの酒米が今までゼロだった地域に酒米を定着させてくれた大恩人なんですね、はい、でその彼がもう黒石村札生産組合の、仕事に関わってると、うん、それを指導してるっていうのをもうあの聞いた時点でもう私は別に組合長に会わなくてもサインするって思いましたからね。なるほど。で面白いですよね。その近くの三戸を選んでたら、うん、そういうことなかったわけですもんね。全くなかった、全くなかった。だから、あえてその遠くを選んで、まあ、県内産ってことにこだわって、選んだその成果がそこでも出てきたと。いうことで、いやもう本当にね、びっくりしまして、はい、もう、その瞬間からもう私は、黒石村札生産組合さんに対する、もう信頼度が、もう、うん、初め会った時は 0% 同士なのに、はい。だけども、私的にはもうその時点で 99% ぐらいになってるわけですよ。もう新田先生がいらっしゃるわけですからね。間違いないと思ってるわけですよ。いや、本当にね、それで立ち会っていただきながら、うん、お話をして、で、梅の里生産組合としても、先ほどお話しした通り、二級品の活用、いわゆるその、もったいない、捨てるのもったいない、ところの活用、困ってると、うん、で私的にもその別に超一流の形のいい梅は必要ないと、はい、できることならばその一級品じゃないところで値段を、まあ、一級品よりは安く提供していただければありがたいと、うん、でこのぐらいのトン数使いたいということでお話がまとまってそこでがっちり握手をしてですね、はい、千田会長と、まあ、私と握手をして、契約がまとまったということになるんですね。今トン数と言いましたけどね、はい、やっぱり相当な量なわけでしょ。相当な量ですね。まあ初年度は、うん、それこそ3トンとか4トン、2トン3トンぐらいでよかったんです。想像つかないけど。まあ今現在ではそれこそ30トン40トン必要になってきますから、すごくですね、でもその当時は1トン確保することもできなかったんですよ。はいはい。どこでもなくて。うん。黒石梅の札生産組合さんと、お話をさせていただいて、もうすぐに、今期の梅から使いたいっていうお話をさせていただいて、それで、梅作りの方にも取り組んでいただいてですね、この黒石梅の札生産組合さんの方では、はい、初年度梅を出す時にも、梅の出荷式とか、そんなのまでやってくれて、すごくね、こう、我々に対して、アプローチをしてくれて、いいものを作りますっていうことで、もう行き来しながらね、まあ、しょっちゅう行き来しながら、いろんなお話をしながら、梅作り、そして梅酒作りに力をいただいたという、ことなんですよ。わかりました。はい、久慈さん、ここで一旦、コマーシャル入れます、はい、後半またお願いします。TJS Japanese Radio Station